幸せ。ちょっとおっぱいが売りなだけのメス猫にこんなのいいんですか。店員さん、初心者にはあちらがおすすめなのでしょうか。はい、軽くて持ち運びもしやすいですし、すぐに使える音色も多く入ってますから。値段も手頃ですし、初心者用のセットもついていますので、おすすめですね。なるほど、それならば良さそうですね。そうね、あのセットなかなか役に立つし。私は体くらいでしか返せないですけど、私のおっぱいでよければマカガって呼んでください。いっそのこと油性ペンで箇所専用枕って書いてもいいです。そんなことないですよ。それはちょっと失礼です。一回使ってみてから言ってくださいよ。めいちゃん、私のおっぱい大好きですもん。シナモン、変な言いがかりやめてくれる？なんならお試しで触ってもいいんですよ。ちょっと変な声が出ちゃうのはオプションってことで。これで一緒に練習できるわね。うん、すっごく嬉しい。はい、すごく悩んだんですけど、めいちゃんはあくまで歌の練習のためにギターの練習をしてるだけじゃないですか。だったらそのめいちゃんの後ろで弾ける楽器ってなんだろうって思いまして、私はめいちゃんのことを支えられたらいいなって思ったんです。はい、いろいろとありがとうございます。歌唱さんが買ってくれたこのキーボード、すっごくすっごく大事にしますから。ほんと、そんな理由でキーボードなんてね。そんな理由なんてことないよ。私、めいちゃんの歌が好きなんだもん。それに違う楽器の方が面白いかなって思ったし。シナモンも本当に嬉しそうですね。初めて外国製の高級下着を買ってあげた時以上に嬉しそうで微笑ましいです。でも本当にいいのですか、兄様。また兄様のお言葉に甘えてしまっても、なんなら別に私がプレゼントしてもいいのですが。兄様ではお言葉に甘えさせていただきましょうか。兄様は本当に身内には甘いですね。妹心にビンビン来てしまいます。
これから毎日一緒に練習しようね、めいちゃん。そうね、一人より楽しそうだし。でも途中で投げ出したりしたら本気で怒るからね。そんなことするわけないでしょ。嬉しいなら嬉しいって言えばいいのに。素直じゃないんだから。素直とか素直じゃないとか関係ないでしょ。それは嬉しくない。私と一緒じゃ嬉しくない。嬉しいわよ、バカ。キャーン、めいちゃんってば本当にシナモン殺し。うるさいわね。いいから帰るわよ。もう一回、もう一回だけ言って。バカ、もう知らない。前よりも仲良くなりましたね、あの2匹は。準備はいい？うん、大丈夫だと思う。じゃあ、行くわよ。1、2、3、4。 G Aマイナー。楽しいわね。うん、これだけのことなのにすっごく楽しい。本当にこれだけのことなのにね。昔を思い出すね。二人で猫ウィッチーズの曲歌ってた時とか。そうね、私もちょうど同じこと思ってたわ。私ね、めいちゃんと一緒に歌ってるの好きだったんだ。知ってるわよ、私もシナモンと一緒に歌ってるの好きだったから。すっごい自信だね。でも嬉しい。ちゃんとまたこうやって仲良しになれて本当に嬉しいな。大人になってからなんだか距離が空いてたっていうかさ。いつまでも子猫みたいなこと言ってないの。お互い甘えてばっかりはいられないでしょ。それでも私は私、めいちゃんはめいちゃんだよね。そうね、結局は変わらないわよ。私もあんたも変わらないなら、そのもっと昔みたいに仲良くしたいなって。昔みたいにって？その昔みたいにね、仲良くしたいなって。うん、ちょっと待った、ちょっと待った、やめて、本当にやめて。あの頃のことは本当にやめて。黒歴史だから。あの子のはそのいまいち分かってなかっただけだから。でもそのちょっとだけ、ちょっとだけダメ。前はチューとかよくしてたのに、急にもうしないって言われて寂しかったんだよ。いやだから、それはそのそういうことだって知らずに、ただ気持ちよくてなんとなくしてたことだから。私がエッチになっちゃったのあれからだったんだよ。めいちゃんが急にそういうことはしないって突き放したから。めいちゃんのせいで一人でしちゃうようなエッチな猫になっちゃったんだよ。それはその悪かったって思ってるけど。ねえ、本当にダメ？ちょっとだけでいいから、本当にダメ？シナモン、そういう言い方
ずるいわよ。そんなこと言われたら、断ったら私が悪者じゃない？それっていいってこと？いいってわけじゃないけど、シナモンにもいろいろと迷惑かけちゃったし、寂しい思いさせたのは確かだし、少しだけなら、その、少しだけだから。するようなことじゃないんだからね。分かってるよ。子猫じゃないんだから。でも、もう少しだけするね、めっちゃ。もう少しだけなら、シナモン。
ことじゃな、めいちゃんの舌ザラザラって引っかかって、すごいエッチエッチだよめいちゃん。シナモンだってよだれぬるぬるでエロいわよ。
流されるなんて、いいじゃない、いいじゃない、腹水盆に帰らずっていうし、前よりももっと仲良くなれたんだから。仲良く仲良くなったのかしらね。なんか違うし納得いかない気がするけど、まあ悔やんでも仕方ないのは確かね。でもね、でもだよめいちゃん、強きっ子が快楽落ちは超萌えだよめいちゃん。私めいちゃんに超萌えちゃったもん。思い出しても、思い出すんじゃないわよこのバカ。もう絶対にしないからね、このことは他言無用。誰かに言ったら金輪際口聞いてあげないからね。そんなの嫌だよ、絶対に誰にも言わないから。約束、めいちゃんと私の約束だから。だからね、もう一回だけどうかな、かな。絶対にしない、絶対にもう二度としないから。私お風呂入ってくるから入ってこないでよ。そういうこと大声で言うのやめて、本当に。今日もプルメイトモンシナはうるせえな。キーボード買ってもらってテンション上がってるんだよきっと。仲良きことはいいことですね、ズズ。今日もお茶が美味しくて平和ですわ。猫タラ